東方神起ビギステーション。東方神起ビギステーション、今日のお相手はユノとチャンミンとジェジュンです。はい、よろしくお願いします。お願いします。ビギステーション番組10周年記念グッズアロマキャンドルセットを受付開始しました。いよいよ開始しましたね。じゃあ2人はアロマキャンドルセットを使ってみましたか？そうですね、チャンミンが使ったことありますね。ありますね。あ、見ました？はい、見ましたよ。ああ、そっか。すっきり寝ちゃったね、チャンミン。いや、そうですね。すっきり寝ましたよ。すっきり寝ましたか？ベッドの隣でキャンドルに火をつけて、ちょっとずっとつけたままいるとそれも良くはないと思うんで、ちょっとつけて途中で消したんですけど、でも本当に匂いがすごく良くて、いい匂い。その日ぐっすり寝ました。なんかいつもぐっすり寝るじゃん。いや、いつもより。あ、そう。よりもっと。ジェジュンはどう？僕はやっぱあれですね、匂いが良くてもういいですね。匂いと雰囲気なんですけど、やっぱデザインがなんていうんですか、入れ物の中に火がついてると、やっぱね、部屋が全体なんか星とかになるじゃん。そしてちょっと火がいい。それあるんじゃない？ちょっと火が揺れるのでやっぱりちょっと月とか星も一緒に揺れるんじゃない？映ってるその映画でですね。それでもっとかっこいいと思うよ。可愛いと思う。そうだよね。おしゃれだと思う。このアロマキャンドルセットビギーステーションの番組グッズ特設サイトで5月2日の正午まで受け付けます。このサイトへはビギーステーションの番組ホームページから飛べるようになっていますので、まだご覧になっていない方はチェックしてくださいね。番組ホームページのアドレスはwww.jfn.co.jp/www.jfn.co.jp/東のスペルは TOHO です。受付期間を過ぎてしまうと応募できないので気をつけてくださいね。たくさんのご応募お待ちしてます。それでは今日のオープニングナンバーいきましょうか。東方神起で We Are。 東方神起ビギーステーション。東方神起ビギーステーション、今日はユノとチャンミンとジェジュンでお送りしてます。さて今日のこの時間は4月22日リリースの両 A 面シングル「Share the World We Are」にいただいた皆さんからのメッセージを紹介していきましょう。はい、ラジオネームジョジョさんからのメールです。東方神起の皆さん、アンニョン。ワンピース両 A 面シングル「Share the World We Are」めちゃめちゃいいですね。特に新曲の「Share the World」やられました。この違いますね。大空にってジェジュンがサビに行くとこが本当にすごい。ありがとうございます。褒められたジェジュン。そう来るかってびっくりしちゃいましたよ。ありがとうございます。大空に。ちなみにジュンス君が言ってた聞きどころの「ワオ」も良かったよって。最後はちょっと適当軽くジュンスを褒めてあげた気がします。メッセージで思い切り言ってもいいですよ。今ジュンスいないから。いやでもこの大空にもういいですね。大空に。そうですね。この青空にだとおかしいですね。すみません、間違えました。大空ですね。大空がここにあるとちょっとあるじゃん。申し訳ないですよ。あそこにあるじゃん。また言葉の能力がまだ足りないですよ。頑張ってね。じゃあそしたら次のメッセージいきましょうか。ラジオネームなぎささんのメールです。東方神起の皆さん、毎週楽しく聞いてます。ありがとうございます。シェアザワールド We Are 最高の組み合わせですよ。絶対ゲットするよ。ビギーステーションではまだ We Are についてはあまり語ってませんよね。少しでいいのでこの曲についても語ってほしいな。この曲を歌うことになった時の感想とかぜひよろしくお願いします。送ってくれました。 We Are。この曲始めてもらった時はもともとから有名な曲だったし、そしてもう曲の雰囲気もめちゃめちゃハイテンションで、そして爽やかな曲だと思ったので、これ東方神起となんか出会うと思う感じがしましたね。そうですね。結構歌いながら結構
すごく本人たちもノリノリで、すごい気持ちよく歌った思い出があるんですけど、まあこれツアーでも盛り上がりますよね。そうですね。そうだね。この前ちょっとユニバーサルスタジオジャパンで1回歌ったことがあるんですけど、まあみんな盛り上がっちゃって、あ、この曲本当にいいな、やばいよって思いました。そうですね。ぜひツアーでやりたいですね。やりたいんですね。期待してくださいね。はい、よろしくお願いします。次は僕ジェジョンが行きます。ラジオネームクララさん。はい。アンニョン、シェアザワールド聞きました。